宿泊代金などの一部を県が補助する県民旅行割。今日から富山、福井、新潟、長野の4県にも適用範囲が拡大されました。どこがどういうふうに変わったのか、秋末さんに伝えてもらいます。はい、お伝えします。先月22日から再開された県民旅行割、こちら県内での宿泊最大1万円の割引が受けられるというものです。それが今日から範囲が拡大されました。こちらです。福井、富山、新潟、長野、この4県です。で、石川からこの4県に宿泊する場合も、この4県から石川に宿泊する場合もこの割引の対象となります。ただですね、割引額、県内での宿泊の場合最大1万円の割引なんですが、我々石川県民がこの4県に宿泊する場合は最大5000円の割引となります。ただ、県内での旅行割と同じく地域観光クーポン、これ2000円分がもらえるというのは同じです。さあ、今日からこの範囲拡大ということで町の反応を取材してきました。金沢の観光名所の一つ、東茶屋街です。春休み中は多くの人が訪れたということなんですが、今日は月曜日ということもあり人出は落ち着いています。今日から県民旅行割範囲が拡大されます。街の人たちはどう受け止めているんでしょうか。ああ、そうですね、もうそろそろね、皆さんどっか出かけたい気分になりますもんね。やっぱりそのコロナが広がってお客さんあんまり来てなくて困ってますみたいな話も聞いたので、コロナ感染対策ちゃんとした上でそのみんながこういろんなところに行ければいいかなって。臨県旅行してみたいななんて思います。まあそれは旅行はもう、思っとるけどもね、地元食材を使用したパンケーキで有名なこちらの店、コロナ禍で大きな打撃を受けましたが、春休みに入り卒業旅行の大学生など客足が戻りつつあるということです。県民旅行割の拡大には期待を寄せています。そうですね、例年お隣の県からの方はすごい多くいらっしゃってます。気軽に来てくれますね。今新商品で桜のパンケーキというものも4月から始まりましたので、ぜひ桜を見ながら一緒に召し上がってほしいなと思ってます。一方、こちらの宿泊施設、先月下旬に県民旅行割が始まると予約の電話が相次ぎました。今宿泊している客のほとんどは旅行割を使用する県民です。県民割ですとか五感にごちそう金沢宿泊キャンペーンの両助成が始まりまして、だいぶ巻き返してきたというところが現状です。もともと私たちのホテルが開業からずっと首都圏の方、関西の方が中心だったんですけれども、この民間の方になかなかアプローチする機会もなかったものですから、今回が非常にいい好機と捉えています。しかし今回の県民旅行割は期限が今月28日の宿泊分まで、そこまで大きな需要喚起につながらないのではないかと懸念の声も出ています。具体的にあそこに行きたい、ここに行きたいということは基本的にはかなりロングの部分が多くて、例えば沖縄とか北海道が多いですね。今なんかちょっと少し買い控えしてるかな感じはしますね。要はそれがゴールデンウィークを目指しているのか、お盆とかのその夏休みを目指しているのか分かりませんけど、お客さん自身はもうしばらくでその旅行、しっかりとした旅行できるから、そっちに向けてお金を貯め始めてるかもしれませんね。まあとはいえ家族4人で臨県に行くと2万円割引プラス観光クーポン8000円ってお得だなと思うんですけれども、予約の仕方ってどうすればいいんでしょうか。はい、気になる予約方法ですが、大きくこの2つになります。1つは宿泊施設に直接電話かインターネットで予約するというもの、もう1つは宿泊先の県にある旅行代理店を通じて予約をするというものです。で、特に注意が必要なのは、県内の旅行代理店ではこの県外での宿泊に対する割引が適用できない場合もあるということです。またこの割引を受ける条件があります。それがワクチンの3回接種または陰性証明書、このどちらかの提出が必要になります。対象は今日の宿泊分から
今月28日宿泊分までです。なるほど、はい、ただしですね、国は来月末まで利用期限を1ヶ月程度延長する方向で調整しているということです。村井さん、3回ワクチン打ちました、うん、打ちました。お、対象者です、うん、ですからね、コロナ禍が続いてね、日常になってるんだけど、逆に旅行がね、非日常だから、やっぱ行ってみたいなという気持ちは起こりますよね。本当ですよね、まあ、本当にここまで我慢したんだからって気持ちは分からないでもないですよね。そうですよね、うん、まあ、非日常を楽しむためにもですね、感染状況は依然予断を許さない状況ですので、マスクの着用、そして手洗い、そういった基本的な対策はするようにしてください。